今回のテーマはアクセサリーの追加と調整方法、私的、という内容でお送りして、先ほども申し上げましたように、最初にランアイソレーターで変化は大きいけれども違和感が残るということで、今回ですね、4つもいっぺんに導入しまして、自分でもちょっとやりすぎたかなというふうに思うんですが、7、対策前後比較視聴、空気録音。皆さんお待たせしました、さくらんぼ3周年スーパービッグバンドコン。テナサックス、河村雄二。アルトサックス、堀圭司。トランペット、奥村翔。いやすごいですね、やっぱりビッグバンドはね。さくらんぼにいつもいらっしゃるお客様はですね。